ょっと休もうか。私、怖くなんかないわ。チェシャ、あんたは？考える前に飛び込め。そうすれば何も怖くない。チェシャは涼しげに答えます。それを聞いてセレッサも勇気が湧いてきました。よし、you
セレッサたちの前に現れたのは、砦での戦いに敗れ逃げていった妖精プーカでした。あんた、自称妖精王さんね。今度は何の用かしら。不泣な功労よ。我が求むにはお前にあれ。我が者よ、再び王の言葉を聞け。哀れなはぐれ悪魔よ、愚かなるコアラの下僕から我お前を解き放たん。我開きたる門のくぐり、魔の地へと帰るべし。プーカはチェシャを魔界へ返してやると、また誘惑を始めました。なんと今度はチェシャの目の前で魔界への扉を開いてやるというのです。お前はいくらとなく我が申し出拒みたい。されど今ここに闇への門白川、その固くなな心を移ろいのべし。プーカの前に大きな穴が開きました。寒気のするうめき声が漏れ出し、森の木々がざわざわと騒ぎます。それは本物の魔界への扉でした。チェシャ。チェシャは注意深く穴へ近づきます。そのまま穴へ飛び込んでしまうのか。そう思った途端、セレッサの頭の中にチェシャとの思い出が駆け巡りました。
チェシャは今回もまたプーカの誘いを断りました。それほどまでにコアラワへの復讐を望むなら存分に遊びたまくれよ。もろとも命尽きるまで。チェシャが他は笑うばかりで答えません。チェシャは苦しそうにうめき続けます。そしてどうしたのチェシャ。チェシャはセレッサをにらみつけて激しく吠えると牙をむいて飛びかかりました。チェシャは我を忘れたように暴れて何も答えてくれません。チェシャが絞り出すようにうめきます。チェシャはやっと正気に戻ったようです。でもプーカの術で苦しめられたせいかぐったりとしていました。チェシャ、どうしてあの時穴の中へ飛び込まなかったの。あんな奴らは信用できない。チェシャはぷいっと顔をそらします。それって私のことは信じてくれるってこと？チェシャは何も答えず静かに目を閉じました。眠るチェシャのためにセレッサは子守歌を歌ってあげました。Jupiter and Mars.
疲れたね。見上げんばかりに遥かへ伸びる透き通るように真っ白な大木。それは大昔から何人もの妖精王が祀られてきたアワロンの森の御神木です。凍えるような冷たい風が容赦なく吹きつけてきます。でも二人の心は少しも寒くありませんでした。二人一緒にどんな困難でも乗り越えられる、そう信じる気持ちが二人の心を太陽のように照らしていました。
Hut!